若い娘たちが馬に乗り、水平線に広がる緑の大草原を豪快に駆け回る様子を表現しています。馬と戯れる動きや肩を揺らす柔らかい動きが特徴で、音楽はモンゴル族の伝統的な楽器の馬頭琴が使用され、舞踊全体では豪快の中にも優美で叙情的な要素を持ち合わせています。それでは横浜中華学校交友会国術団の皆さん、よろしくお願いいたします。